から、ドアのようにお願いします。電車の下になります。次は新興新塚です。都営三田線をご利用の方はお乗り換えです。次は新興新塚です。来ました。新興新塚。はい、新興新塚都営三田線に津賀向きへ連絡します。はい、後ろ出口になりますので、ご乗車前からご準備をお願いします。はい、出口降り口に出しております。西ヶ原4丁目、武蔵野中学高等学校前です。バトンの中の八戸へおいでの方はこちらがメインです。途中お降りのお客様はお早めにリザーボタンを押してください。次は西ヶ原4丁目です。西ヶ原4丁目。西ヶ原4丁目。はい、下段のシートです。後ろが出口ですので、ご乗車は料金箱あります。前からご準備をお願いします。はい、入り口に料金箱ですので、先払いです。ご利用ください。はい、出口降り口に出しております。発車します。お下がりください。この先揺れますので、お立ちのお客様は特にご注意ください。次は滝野川1丁目、桜ヶ丘中学高等学校前です。快適リフォームの小川木材は木のぬくもりを伝える。菊彩工房キララとミルカフェキララ前です。ご乗車の際、高額紙幣はご利用いただけませんので、あらかじめ千円札、IC カードなどをご準備の上、停車をお待ちください。皆様のご協力をお願いいたします。次は滝野川1丁目です。滝野川1丁目。滝野川1丁目です。はい、お待たせいたしました。